2022年10月29日、新しくなった奈良トヨタ田原本本社がオープンいたしました。今回はその新田原本本社をたっぷりご紹介します。奈良トヨタ TV スタート。こちらが奈良トヨタ新田原本本社です。国道24号線沿い、ヤシの木とこちらのモニュメントが目印です。入り口正面には大きな受付カウンターが。新車はもちろんですが、今回トヨタレンタカーの取り扱いも開始しました。こちらには広々とした商談スペース、席の間隔も広く、ゆったりとお過ごしいただけます。点検などのお客様はこちらで受付させていただきます。サービス待合はこちらです。一人掛けのソファー席がこんなにたくさん。奥にはインショップジュエムスが。待ち時間にぜひご覧ください。木のぬくもりを感じるキッズコーナー、楽しいおもちゃをたくさん取り揃えています。お子様連れのお客様も安心してご来店ください。トイレはこちらです。オールジェンダートイレを4つ完備しています。こちらがサービス工場です。なんと10機のリフトを完備、お客様のお車丁寧に整備いたします。納車専用スペース、ハンドオーバーベイを新設。納車という記念となる日に花を添える素敵な空間です。広々とした駐車場には急速充電スポットも完備しました。こちらの新車展示場にはさまざまなお車を展示しています。田原本本社ではお車のご相談だけでなく、携帯も取り扱っているんです。また上質な中古車を取り揃えた田原本マイカーセンター、板金や塗装修理を行うボディサービス室田原本テクノセンターも併設。新車、サービス、ユーカー、レンタカー、携帯、板金、何でもお任せください。そして田原本本社には株式会社奈良トヨタ CDS テクノがございます。主に新車用品の取り付けやコーティングを行っています。そしてこちらはトヨタ L&F 奈良株式会社です。主にフォークリフトの販売、レンタルなどを行っています。何でも揃った田原本本社に生まれ変わりました。新しくなった田原本本社、ぜひ一度お越しください。皆様のご来店お待ちしております。